じゃあジンくんとちょっとボール遊びをねしていこうと思います。あれ、今日ね大したらいいんじゃないんですけど、ジンくん、ジクロ好きな、おジクロ好きなボール、はいはいはい、ちょっと待って待って、癖が強いのでちょっと場所移動します。はい、ジク、ほら。この辺どう？この辺。よし。ジク、ほら。ね、こんな感じの、まあ、ジンくんが少し超ヤバヤバワンワンもうすっごい自分勝手なんだよな、ジンくん、こんな感じで、あ、危ない危ない、すっごい自分勝手、もうすっごいジンくん自分勝手なワンワンなので疲れちゃう、もうすごいね、こんな感じで歩くんだね、ジンくんね、もうちょっとこんな感じで、どこ行くんですか、どこ行くんですか、ジンくんどこ行くんですか、うん、すごいね、ジンくんね、みんな川のすぐそば、なんかもう夏も終わりって感じだね、ジンくん、待って、ジンくん待って、ここびしょびしょのところあるよ、やだな、ジンくんびしょびしょになるのやだな、ジンくんちょっと待って、どうしよう、こっちから行けるで、こっち迂回しよう、この端っこの方、よし、ジンくん、よし、ジンくん、よし、そっち行かないよ、でここ通れるでしょ、ママのレベルなら、危ないかな、じゃあ違う違う違う、川じゃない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 、川の方行くの、危ないよ、ジンくん。足が悪いから。戻ってきて。ちょっと別のところから行こう、それは。はい、オッケーオッケー。どうやって行こうかな。あの、あっちの方の場所はね、おじさんたちにちょっと取られちゃってたから。よし、ジンくん、こっち、こっち。そう、川の中わざわざ通るのやめて、ほんとに。ジンくん。足跡ついてる、足跡ついてるよ、ジンくん。入ったってことだね、この足跡。このアーチャートね、確信犯ですね。入りましたね、この子ね。この人入りましたね。入りましたママですね。
ちょっとね頑張って遠くまで来たんですけど、ジンくんが楽しそうで、ちょっと時間帯来てちょうどね涼しくなってきていい感じの気候なので、ジンくん的にはハッピーママンかな。ちょっとジンくんなんかすっごい自分勝手だしね、なんかダメだよって言って全部勝手にやっちゃうところあるからね、良くないんじゃない。この子戻ろうって言ったのに、ただのお散歩じゃん。川でジンくんが楽しそうにしてるとこさ撮ろうかなって思ったんだけどさ、全然さ人の話聞かないママだね。全然可愛くなっけ。はい、楽しい楽しい、はい、楽しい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 。すごい黒いのなんかがある。よし、じゃあ頑張ろうか、ジュン君ね。どっかに立って、あっちにね川に行く方のとこあったから、てか頑張って。違う、あっちが絡まってる。よし、あっちが絡まってんな。あっちが絡まってるわ。おー、疲れたね、ジュン君。あ、でも来たよ、ジュン君の好きな場所。ちょっと待って、ジン。10分？ 降りてみよう。